それかっぽれかっぽれよーいとなあよいせいほならほですさあさてよいとこらせいあれは金の首あれこのこれはのさあよいとさっさっさえみかん船じゃえさてみかんの積み下ろし東八県という県がございますさてよいとこらせあれは金の国あれこのくらいのさあよいとさっさっせかんぶねんじゃいさてこねんじゃまそれ明日は旦那と稲刈りでそれ言葉に絡めてちょいと投げた投げたあ先生枕に投げた枕に人が合わないさておせせのこれはさおばなにゃほがついたこのあねんねのお守りはどこいたあの山越えてお里いたそれお里のお宮に何もろたさてでんでん太鼓に小の笛ねろてばよねろてばよねろてばねなよかこの子はよありがとうございましたよっはい、第7回下町コメディ映画祭引退等にお越しいただきまして誠にありがとうございます。そのオープニングとして今見ていただきましたが、浅草に日本唯一残る奉還の皆さんお座敷芸で幕を開けさせていただきました桜川米七師匠と皆様に盛大な拍手をお願いいたします。さて師匠ちょっとお話をですね、はい、あその場で結構ですいここで、はいはい、したいんですけども、この、まあ、女芸者さんとともに江戸時代から代々ですね、はいはい、続く職業のこの奉還なんですけども、はい、具体的にはどういった形をされているものなんでしょうか。うん、まあいわゆる下流会芸者さんがいるような町そういうお座敷で、まあ、お座敷の芸人なんですが芸者さんの男版みたいな感じなんですね。まあ、お話お酒の相手もするし間に芸を披露するというでお座敷をうまく持っていくというそういう商売でございますね。じゃあもうお座敷のところも楽しくさせるというのが、まあ、さようならですね。あ、そうですか。今大体何名ぐらいの方で今ね、浅草6人なんですよ。6名この頃若いのも1人2人入ってまいりましてね、はい、21ってのが一番若いところですね。あ、そうなんですか。今ねお聞きの通りですね、まあ、日本で最後に残ったその奉還さんは、まあ、浅草今6人と、はい、いうことでこの6人で今お話しあった日本の全国のお座敷そしてこの下込映画祭のいわゆる間を助けに来ていただいてました。本当に、ありがとうございます。今回は皆さん今一度、奉還の皆さんに盛大な拍手をお送りください。どうもありがとうございました。ありがとうございます。さて、それではここから、改めてオープニングセレモニーの方を移りたいと思います。まず今年もですね映画祭の開催に尽力を尽くしました。もう今ずらっとお座りになっておりますがこの3名をまずはお呼びしたいと思います。まずは吉住大特賞続いて泉区議会議長そして伊藤聖子プロデューサーお三方、今年もいろいろありがとうございます。さて、まずですね、じゃあ区長から質
下町コメディ映画祭in台東、早くもね、ラッキーセブンの7回目を迎えましたが、いかがですか、区長、今年は。おかげさまで、お天気がそこそこに良かったもんですから、また、大勢の皆様方にこういった会にお越しいただきまして、本当に、感謝しております。16日まで、いろいろな催し物が企画されております。どうか皆さん、またお誘い合わせの上、この浅草並びに上野、どうぞお越しいただきたい、そんな思いでございます。ありがとうございます。では続きまして、泉区議会議長、議長にね、2年目の、映画祭になりますが、今のお気持ちをお聞かせください。どうも皆さんこんにちは。ご紹介いただきました泉でございます。ようこそ浅草公会堂にお越しをいただきましてありがとうございます。2年目で多分議長としてお邪魔できるのはこれが最後だと思いますが、しっかりと皆さんの顔を見せていただきたいなと思っていただ、いるところであります。映画って本当にいいですから、じっくり楽しんでいただきたいと思います。私一番最後に見たのが先週ドラえもんスタンバイミーを一人で見に行きました。ドラ泣きしましたか、議長。泣けるかと思ったら、はい、前に子供がいてやかましくて泣くどころじゃなかった。 あれはやっぱり静かに一人で見に行こうと。ただ恥ずかしいもんですから、入るときに予告が始まって暗くなってから入ったんですが、その心配全くありませんでした。私より年寄り の男の人が一人で10人ぐらいこう見ていて、やっぱりあれはもう一回見てしっかり笑いながら泣きたいな、そしてこの映画祭もしっかり楽しみたいなと思っております。どうも本日はありがとうございます。ありがとうございました。そしてですね、我が映画祭総合プロデューサーである伊藤聖吾さん、はい、今の率直な気持ちをお聞かせください。はい、とうとう本当にラッキーセブンの第7回、いろんな人たちに助けてもらって、もちろんお客様たちにもいっぱい、お越しいただいて本当にありがたいと思っております。こういう下町のからですね、全国にあるいは全世界に笑いを届けていきたいと思っておりますので、今後ともよろしくお願いします。まずはこの第7回の会期中、もう本当にえりすぐったプログラムばかりですので、どうぞ他のプログラムもお楽しみいただきたいと思います。そして今日は本当にありがとうございます。ありがとうございます。ということで、映画祭には欠かせないお三方に、まずは、ご挨拶いただきました。ありがとうございます。それでは、どうぞこちらの方に、伊藤さん、じゃあこちらの方に移っていきまして、申し遅れましたが、本日オープニングセレモニーの司会を務めますのは、伊藤聖子さんと一緒にこの映画祭のチーフディレクターをやっております、大場翔太と申します。大場ちゃんです。よろしくお願いします。はい、さて伊藤さん、今も言いましたがね、はい、ラッキーセブンということで7回目になりまして、ね、さっきもねちょっとちらっと言いましたが、本当になんか去年終わって今年が来るのがすごく早く感じるなと。早かった、充実した、僕らも会議をずっと続けて、はい、この映画が呼べるのかもしれない、この監督呼べるかもしれない、いろんなことをやって最終的に今日を迎えられることができて、ですよね、本当に幸せですね。今年の中、伊藤さんの中では、今年の映画さんの中では、これはみたいな、なんか逆に一押しみたいなありますか？全部押しですよ、僕。全部押し。もうどこ行ってもがっかりしないと、いうものが作れたと思いますんで。そうですよね。はい、で今回は、前夜祭は、昨日から実は始まって、今日がオープニングセレモニーでね、昨日は声優公演をね、やらせていただいて。今日もですけどね。はい、でうちの映画祭、他の映画祭は珍しいです。高野祭がね、今回。そうです。ね、なぜかこう、火曜まで。やるという学園祭かっていう話ですもんね。本当ですよ。最後やっぱりこうキャンプファイヤーみたいなしてみんなでこう踊って終わるみたいなね。いいんじゃない、そんな感じにもなりますけど、今言ったみたいに本当に学園祭みたいなこう、みんなでね、参加する映画祭を、伊藤さんもね、そうです、みんなもこうスタッフ一同考えておりますので、もうぜひ本当にですね、ご参加ください。はい、もう忌憚ない意見も含めて一緒に映画祭を伸ばしていっていただければと、こういうふうに思っております。さあ、そんなね、さまざまなプログラムありますが、当然こう我々スタッフも、限られているところでやっぱりこの映画祭をですね、支えていただいているのは、やっぱりこういわゆるうちのサポーターたち、ぜひですね、これから始まる前にこの映画祭を本当に支えていただいているサポーターの、皆さんをちょっとお呼びしたいと思うんですけど、伊藤さん、ちょっとお声掛けいただけますか？サポーター来れる人は来てください。よろしくお願いします。どうぞ。彼らが支えてくれてますので、はい、サポーターの皆さんです。今年は100人を超えるサポーターが
参加しております、100人を超えるサポーターがもちろん違う会場にももういろいろ行ってますから、ね、そうなんですよね、今日来れるのはこのぐらい。どうもありがとう。どうもありがとうね、本当に大きな拍手を。大きな拍手をね、もう我々もこの方なしにはですね映画祭が進行しますので、サポーターのへそを曲げると映画祭が止まりますんでね。できないできない。でも本当に、去年もそうですけど、今年も、ね、100人以上ありますけど、はい、サポーターのこう年齢幅がうちの映画祭は広いんですよね。最高ですよ。高校生からもうおじいちゃんまでやっておりますからね。おすごいですよね、本当に。でみんな映画の話してるの、本当に楽しそうに映画の話してるのを見るの本当幸せですね。そう、まだね、高校生みたいな子が、まあ、結構年配の方と映画の話でこう和気あいあいやってる姿は本当にすごくね、微笑ましくもね、映画見終わったらぜひ 声をかけてあげて、ね、うん、ダメだったらダメなりに声をかけてあげて、もっとこうした方がいいよとかね。そう、ぜひぜひお願いします。はい、で、まあ、そして先ほどですね、この、浅草公開の前でレッドカーペットね、まだ毎年これ行われましたがね、今年はね、先ほどもありました天気ね、はい、天気がね、また本当にいいですね。よかったです ね、ちょうどいい、暑すぎない、ね、去年でね、寒すぎない。そうなんですよ、暑かったから去年はね、まあそれでこう午前中やろうかみたいなところもありましたけど、まあ、お昼に、ね、かかわらず いろんな方々来ていただきましてありがとうございました。本当にね、いい形でですね、本当レッドカーペットも迎えましたが、はい、まあここのさっきのレッドカーペットもね、歩いていただいた今回この映画祭に参加している素敵なゲストをですね、はい、これから会場にお招きしたいんですけども、まあうちの映画祭なんで、うん、普通に登壇してもね、そうですね、面白くないな。お祭りだから。そうなんです。ということで浅草らしくおねり風の登場で、行きたいと思いますんで、皆さんね、拍手を手拍子しながら客席の後方にご注目ください。それではゲストの皆さんどうぞ。まず先頭を飾っていただいているのは最終日の西田敏行リスペクトライブにもご出席いただく浅草仁太とトカスタジャンの皆さんです。君がこの街に続きましてのご登場は斎藤観光大使の友吉革新さん。続いてフジテレビ男おばさんにいるから笠井慎介アナウンサー。続いてノラスコより内山優二監督。そしてコンペ下込め大賞の招待作品バランサーからは斎藤匠監督とニッチェのお二人。ありがとう。そしてソーンザ5親父からは関根勤監督、ご出演の温水洋一さん、ドラマス俊美さん、酒井俊也さん、そしてアマンダさんもご来場でございます。ありがとう。また会場には野良子から小太郎、そしてあのテントも応援に駆けつけていただいております。言ったことはやりきるさ。あ、小太郎とテントがいない。今走ってたよ、向こう走ってた。え、どこ、あっちに。あっち、まあ、後で来るでしょ。後で来ればいいですね。はい、はい、あそこにいる。小太郎、小太郎、おいで。来た小太郎来たよ。あそこがいるとして、その他会場のお責任ご着席なのは短編コンペ下町コミュニティ映画祭大賞の出品監督をご紹介いたします。お立ち上がりください。お前本当に梅地下の高山直美監督。監督帰ろうよの松本拓也監督。はい、監督。シード1級と番の先生の由紀陽子監督。監督。女子読み切りコミックワールドの西本真紀、葉山由美監督。破れたいつ。洗濯機は僕らを回すの小西俊監督。なめくじ劇場ザ・ムービーテイク3の松村真也監督。はち切れそうだの藤井雄介監督。服部の小葉明義監督。そして夢幻信秀の橋野明彦監督です。どうもありがとう。ご来場いた皆さんありがとうございます。ありがとうございます。最後までゆっくりお楽しみください。以上、豪華なゲストの皆さんをお迎えして16日までの4日間、はい、笑いにあふれた人情味あふれる第7回下込め下町と映画を思う存分お楽しみください。お囃子にご協力いただいた浅草仁太さんありがとうございます。仁太ありがとう。はい、疲れました。今大変だった。一気に喋りました。そりゃそうだ。酸素がない。もう一気に並びましたね。並びました。はい、ということでですね、早速ちょっとじゃあ僕一言ずつご挨拶をですね、はい、ぜひフォローしますね。ちょっと詳細道路と、はい、していただければと思いますが、それではですね、まず台東観光大使の友吉革新さん、ちょっと一言お願いします。おめでとうございます。
大勢お運びいただきましてありがとうございます。あの区長の区長がずっと昔の浅草みたいな映画たくさん楽しい街っていう思いで毎年聖子さんのプロデュースで皆さんのおかげでこんなに大勢来てくださって本当に嬉しく思っています。これからもどうぞ浅草上野台東区よろしくお願いいたします。おめでとうございました。ありがとうございます。小林拓真さんです。それではですね、隣の今ね、お囃子もご協力いただく浅草ジンタさんからお嬢さん、お嬢、はい、一言お願いします。おめでとうございます。浅草ジンタです。今回7回目、僕ら10周年なんですけど、浅草ジンタもうほとんど10周年のうち7回出てるんで、もう半分以上このイベントに携わってるんですけど、まあ、このイベントも去年も言ったんですけど、10周年までこう、ね、勢いつけてガーッと盛り上がったらいいと思います。ぜひともよろしくお願いします。よろしく、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。そして同じくもう毎年恒例ポカスカジャーの皆さん、ポカ一組目、今年も開催おめでとうございます。今回あさってリスペクトライブがあるんですけど、今回のゲストが西田敏行さんということで、ご本人があさってこの渋谷公会堂にやってくださるということで、歌いますよ、歌いますよ、浅草公会堂です、はい、すいません、浅草公会堂にやってきますけど、なんと一足早く西田さんがこちらに来てるっていう情報、ちょっと呼んでみましょうか。お願いします。で、西田さん渋谷公会堂行っちゃったさあ、皆さんが喋りやすくなった空気になりましたから、この後何言っても皆さん OK なんで、こらこら、まあさってぜひ盛り上げて、皆さんよろしくお願いします。よろしく、はい、ありがとうございます。さあ、続いてはですね、男馬選手の笠井アナウンサーです。どうも、一言お願いします。どうも、こんにちは。男馬さんという目覚ましテレビの蝶ネクタイのカルベアナウンサーと一緒にですね、やっている映画を語り尽くす番組、もう14年やってるんですけれども、まあ、この番組で、公開収録を今日行いますんで、よろしくお願いします。これまで夕張映画祭にはちょくちょく、番組参加したんですけども、初めてこの下コメに呼んでいただけてとても嬉しいです。そしてカルベアナウンサーは先ほどレッドカーペット一緒に歩いたんですが、実はダブルブッキングをしてしまいまして、今吉永小百合さんのインタビューを行っております。カルベさんは下コメよりも吉永さんを選びました。はい、ということで、こちらで最有機のイベントが上映が終わると1階のロビーで収録をしております。ロビーですから無料、唯一の無料イベントでございますよろしかったら来てください。よろしくお願いします。ぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。皆さん盛り上げてください。よろしくお願いします。そしてそのお隣ですね、ノラスコの内山監督でございます。一言お願いします。はじめまして、ノラスコの監督の内山と申します。おはようございます。僕自身も東京の下町は小さい頃からずっと馴染みの深い場所だったので、こういうイベントに呼んでくださって本当に光栄です。小太郎もすごい喜んでいると思うので、小太郎今日はよろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします、はい、内山監督が後でリリコと来ますのでよろしくお願いしますね。続きましてバランサーから斉藤匠監督。斉藤君、ありがとう、はい、お願いします。皆さんおめでとうございます。ですね、小太郎、ニッチェの お二人とはですね、僕ら阿佐ヶ谷で普段集まってまして、で阿佐ヶ谷のなんていうんだろう、血の通った、街の温かい雰囲気とやっぱこの浅草の雰囲気っていうのが僕非常に近いなと思って、ぜひこの映画祭に阿佐ヶ谷のチームで、作品を作れたらなと、結構いろんなことを無理を聞いていただいたんですけど、昨日完成しました。明日上映です。よかったら注目してください。よろしくお願いします。よろしく、ありがとうございます。本当出来たてほやほやですのでね、お楽しみいただければと思います。さあ、そして、こちらも監督として登壇でございます、ソーン・ザ・ファイブ親父から関根勤監督でございます。監督、どうも、下町コメディ祭、開催おめでとうございます。今回ひょんなことからですね、映画初監督をいたしまして、それでタイトルは騒音ザ・ファイブ親父というですね、5人の親父がひょんなことからヒーローになっていくというですね、ジャンルは SF アクションコメディですでこちらにいられる温水さん、村松さん、酒井さん、この3人をどうしても主役にしたいとプロデューサーにお願いして、この3人のスケジュールを取るところから、制作が始まりました。
この3人の活躍ぶりがとても何でしょうね、華々しくて、それでいてこう、物悲しくてでちょっと笑えるという、そういう作品になりまして、まあこの下町コメディ映画祭っていうところのそのこの会からですね、撮ってる最中に呼んでいただきまして、まだできてもいないのに嬉しかったです。相当信用されてるなと思って。するでしょ。しますよ。このメンツだったらまだできてないのにね、呼ばれたんで嬉しくて、それで一生懸命編集とかやって、もう合わせてね作ってきまして、それで明日日本初の上映ということで、頑張りますのでよろしくお願いいたします。はい、関根勤監督ありがとうございました。水上音楽堂で明日ありますね。はい、ゲスト皆さん本当にね、今回ご参列いただき本当にありがとうございます。下町コメディ野菜をぜひ盛り上げていただけるようよろしくお願いいたします。はい、はい、ね、大きな拍手を、ね、さてね、伊藤さんすごいですね、はい、こういう形でもみんなのこう熱い思いでまた下コメが、うん、嬉しいです。始まりますけども、うん、ちょっとね、今年はですね、はい、さらにもう一個ですね、はいはい、あ、そうか、しなきゃいけないことがあるんですよ。少々お待ちください。はい、もう一人特別なゲストをですね、本当に特別な、はい、今年ですね、2014年はあの喜劇王でありますチャールズ・チャップリンの映画デビュー100周年の節目に当たる年なんですよ。そうなんですよ。で、我々もね、当然1回目からチャップリンの作品は下コメでも、うん、取り上げてきてました。リスペクトして新しい世代に何かしら残そうということをやってきたんですけども、はい、まあこの100年の節目ね、うん、下コメとしてもこのまま何もしないまま終わるわけにはいかないと、と会議で熱く語り合いまして、そうなんです。でというわけで今年の下コメはですね、この喜劇王チャールズ・チャップリンに特別コメディ栄誉賞をお送りしようと思いますが、はいはい、でもね、当然ながらやっぱチャップリンはもうこの世にはですね、はい、いらっしゃらないんですけども、この方に代理でお越しいただきました。皆さん盛大な拍手でお迎えいただければと思います。チャップリンのお孫さんになります、チャーリー・シスト・バリスさんです。どうぞ盛大にお越しください。通訳を務めていただくのは日本チャップリン協会会長の大野博之さんです。ぜひスタンディングオベーションを、皆さんぜひチャップリンの血が下コメの会場に来たんです。チャップリンが下コメに来たんです、はい、下町に帰ってきました。ありがとうございます。それでは表彰式の方に入りたいと思います、はい、どうもありがとう。吉住区長より表彰状の授与となります。表彰状、第7回下町コメディ映画祭引退と特別コメディ栄誉賞チャールズ・チャップリンとの、あなたは喜劇映画を通して世界の多くの人々に喜び、楽しみ、そして感動を与えてくれました。あなたが映画に出演してからの100年間、世界は科学技術の進歩で変貌を遂げましたが、あなたの映画は今でも色褪せず輝き続けています。またあなたが喜劇の世界に与えた影響は大きく、多くの喜劇人が生まれ育ちました。下町コメディ映画祭引退等では世界の多くの人々に感動を与え続け、世界の喜劇界を牽引されてこられました。その偉大なる功績を称え、ここに表彰いたします。平成26年9月13日下町コメディ映画祭引退と実行委員会会長吉住博史、おめでとうございます。それではチャーリー・シストバリスさん、今のお気持ちをお聞かせいただけますでしょうか。 Yes. Thank you very very much. My grandfather would have been 125 years old today. So I'm sorry he couldn't come.
Nevertheless, I can assure you that he would have been extremely honored and movedby such an award from a country that he admired and loved. He was raised in the poverty, and he was a boy from the streets, and recognition was always very, very important for him. So thank you, arigatou gozaimasu, a lot. とてもありがとうございます。私の祖父は、今年で125歳になりますので、ここに来られないのはちょっと残念でごめんなさいと。で、でも私の祖父が愛したこの日本という国からこのような賞をいただきまして本当にありがとうございますと。私の祖父はすごく極貧の幼少時代を過ごしました。なので人から認められるっていうことはすごくとても大切なことだと彼はずっと感じていました。なので今ここでまたこの日本で、このようにまた認められたことでとても、私の祖父はもうとてもとても喜んで光栄に思っていると思います。本当にありがとうございます。どうもありがとうございました。今一度特別コメディ優勝を授与された喜劇王チャップリンに大きな拍手を。さあ伊藤さん、はい、役者が勢ぞろいしました、はい、それではですねここはやっぱり伊藤聖子総合プロデューサーからですね、はい、最後開会宣言をですね、はい、センターの方でしていただいて、はい、華々しく開会したいと思います。お願いします。いやチャーリーさんの横で、はい、もうシンプルに、最高の笑いをお届けいたしますので、楽しく笑って、嫌なことも笑い飛ばして、まあ、このコメディの素晴らしさを知って帰っていただきたいと思っております。そして帰りにはちょっと一杯やってっていただけると街の方も潤いますのでぜひ遊んでいってください。よろしくお願いします。開会します。それではゲストの皆さん映画祭期間中どうぞよろしくお願いいたします。サポーターの皆さんもこれからよろしくお願いします。どうぞ皆さん盛大な拍手でお送りください。ありがとうございます。ありがとうございます。君がこの街にやってきて僕に教えてくれたのさ気づかなかった大事なものよ忘れかけてたもの不思議なことがあるものさ見慣れたはずの風景もいつもと変わらぬ人いやいやいやねちょっと震えましたねやっぱりいやもうねいやもうすごいことだよねやっぱ この町でもう100年もう年以上前にもう映画館でチャップリン熱狂した人たちがいて、はい、で日本にいろんな喜劇人が生まれて、はい、その遺伝子がここに今立ったっていうちょっとこうと、ね、震えがきますよ。僕も紹介して震えましたよやっぱり、ヒストリーが素晴らしいヒストリーが、はい、奇跡が起きました、ね、皆さんのおかげでありがとうございます、はい、もうでそしてその栄えある第7回の下町コミ映画祭のオープニング作品になりますが、はい、こちら三遊記始まりの始まりということですね。チャウシンチ、チャウシンチでございます。もう呼びたかってね、たったけどね、残念ながらだよ。そうです。でも本当にチャウシンチ、まあ当然チャウシンチ若い人ね、なかなか今もう何シンチとかいう人もいるかもしれないですけど、うん、ただ少林サッカーは多分ね皆さんご存知、少林サッカーしてますよね。やっぱりね。まあでも当然そうですよ。チャウシンチ知ってる人、あ、ほら知ってるんだよ。知ってるんだ。ミラクル7号が好きな人。あ、みんな好きだね。本当か？本当かな。喜劇王が好きな人。そんなに触診とかね、いろいろありますよ。ね、まあ本当にそのね、日本ではまあ6年ぶりの新作ということで、うん、まあそれもやっぱり日本にゆかりがある三遊記の舞台にまたチャウシンチ印のですね、作品になってるんですけど、伊藤さんどうでしたかご覧になって。いやとんでもないまたでっかいね、あのスケールのでかいことして、うん、でも本当本当に分かんないところにサブカル味入れてくるんですよ、やっぱりね、いい意味での毒をね、うん、それはやっぱチャウシンチのこうウィンクだなと思うし、はい、彼がすごいもうメジャーな作品を撮れる監督になったんだってことがもう如実に分かる。そうなんです。素晴らしい作品でした、はい、で本当はね、まあ、チャウシンチも呼びたかったし、この出演者も呼びたかったんですけど、みんなちょっとなかなかスケジュールがね、まあ、次作に入っちゃってたりしてね、ただ、ね、
ちょっと実はですこの前発表したんですけども、はいはい、この三遊記始まりの始まり、まあ、結構拡大公開するんですけど、うん、まあ、日本語吹き替え版を見やすく作ろうということで、まあ、今回ですねその吹き替え版の主演の声、うん、いわゆる玄城という後の三蔵法師なんですけど、はいはいはい、この声をさっきね、バランサーで登壇していただきました、うん、斉藤匠さんに不思議な縁だね、やっていただけることになって、うん、今この流れで、うん、斉藤匠さんにちょっと来てもらおうかと、あ、なるほど、思いますんで、斉藤匠さんどうぞ。来た来た、はいはい、改めて斉藤匠さんでございます。じゃあこう、あ、前は通れないと、ね、じゃあ新地の伊藤さんとこう間に挟みもうかな、すいません、はい、ねえ、もうボロボロでございます、今疲れ果てて不倫真っ最中、不倫真っ最中、あの、まさに昼の顔になってます、はい、役の上でですよ、役の上です、はい、すみません。でもね、さっきね、匠さんとも入ってて、やっぱ不倫はいけないねって話ですよね、はい、そうですね、はい、あの修羅場のシーンばっか撮ってて喉がいかれてるんですけど、そうですねあの、っていうかチャプリンのね、お孫さんの後に出てくるのしんどいですよやっぱりとんでもなく小物感ありますよ、私なことないよね、い、小物感あるないよね、そのうん、オーラをさ吸い取ってこう、そうですね、うん、いただきたいなと、僕らにも元気をくれました、いや感動しました、本当に、ね、感動したよ ね、 やばいすね、あ、震えるよね、震えます ね、 ね、すごい、やっぱ映画大好きだから、いや、斉藤君、それこそ始まりの始まりですよね、チャプリンさん、そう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 、いいこと言う、喜劇だけじゃなくて、そう、映画っていうものをね、本当に、うん、拡張したわけですよ、本当ですよ、で、まあ、今回ね、斉藤匠さんには今言った今回こう、はい、まあ洋画なんですけどボイスキャストとして主演を、まあ、声をこれから演じてもらう、まあ、これからなんですよね、そうですね、はい、で、それを演じるにあたってどうですか、声優、劇場長編の機会は初めては初めてでしたね、あ、いや、まあ、もう作品が面白すぎて、うん、あの、そういう目で見れなかったですね、最初資料としていただいたんですけど、はいはいはい、なんかその作品の引力が強すぎて、うん、あ、このボイスキャストやるんだっていうことをもうすぐ忘れて見てましたね、映像としてもすごい進化したチャウシンチーだなというふうにね、そう思ったよね、はい、急にドーンってでかくなったと思う、本当にチャウシンチーが、で、その斉藤匠さんから見るチャウシンチー監督ってどんな人ってイメージですか、そうですね、あのジャッキーチェンもそうなんですけど、はい、そのカンフーと笑いっていうものを融合させて、うん、エンターテインメントにした、うん、多分アジアの最もストロングポイントを分かってらっしゃる映画人だなっていうふうには思いますね、うん、はい、やっぱじゃあ何、これ一応役者としては何か縁があればチャウシンチの作品に出れるものなら出てみたいとかやっぱありますか、それはありますよ、当然あるでしょう、面白いと思うよ、いや少林サッカー見てない人いないんじゃないですか、そうだよ、そうですよね、はい、あと思いますね、斉藤君面白いチャウシンチ、ね、なんとかお願いします、もう、あ、もうなんとか、一応チャウシンチも初日に舞台挨拶行きたいって、別に初日来なきゃいい、来なくてもいいのに初日行きたいってるんで、はい、来た暁には絶対合わせたいなと思いますけど、そうですね、全然脱ぎますし僕、はい、でね、まあ、ちょっと今日チャウシンチは来れないんですけど、すいません、一応この下込め用のメッセージを、はい、あ、そうなんですね、シンチからいただいてるんで、ちょっと皆さんに見てみたいと思います、はい、じゃあ映像お願いします、短いですよ、下町コメディ映画祭的朋友大家好，我是周星驰，今次我为大家创作一部比少林足球更加精彩的电影《西游记》，相信大家都很熟悉这个故事，但是我这个是全新的版本，保证大家前所未见，里面好多怪兽，好多搞笑，相信大家一定会喜欢这部电影，耶，周星驰，ありがとう、遅かった、ごめんね、いや、すいません、短いから我慢できるかなと思ったけど、ごめんなさい、すいません、わざわざこうね、すいません、移動していただいて、A 型が出ました、映画スタッフみたいに、さすが現状、すいません、ね、いや、面白かったですね、いや、早口なんですね、早口で声高くていいっすね、やっぱ香港人の喋りがさ、ね、そうですね、そうなんですよね、まあ本当にだからこれで、まあ、匠さんにはこの後ですね、まあ、吹き替えをやっていただくんですけども、はい、まあ、そのこれがまあ皆さん見ていただくんですけど、この、まあ、玄城、斉藤匠さんがボイスキャストを演じる玄城の、はい、まあ、後の三蔵法師の相手役、まあ、ダンというですね、はい、妖怪ハンターですけど、その今ボイスキャストも貫地谷しおりさんになりまして、そうなんですよね、貫地谷さんとは実はめちゃくちゃ古くてですよ、ね、芝居の養成学校だからもうね、彼女が中学生の時から、あの先輩なんですけど、向こうが先輩なんですよ、頭上がんないんですけど、頭上がんないですよ、芝居うまいし性格もいいし、なので今回も足引っ張らないように一緒にいいもの作りたいなと思うんですけど、やっぱね彼女も
あの少林作家の大ファンなんですよ。そうなんですね、やっぱりそうなんですよ。だから特別な思いを2人とも持って、魂を込めたいと思ってます。貫地谷さんと多分その貫地谷さんも多分長編の吹き替えは初めてと聞いて、はい、匠さんと貫地谷さんがこういう形でやっぱりこう一緒に共演するのも、はい、そうですね。なんか変な縁で、変な縁ですけどね。ほぼ初めてになるんですか、しっかり。時代劇で共演はしてるんですけど、あのしっかり相手っていうのは初めてですね。いやなんか今回のね、下込めにまつわる何かその私の縁みたいなものが、そうおかげさまでどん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 こう広がっていっている感じがします。聖子、うん、さんのおかげです。全てじゃない、斉藤君のバッチリ吸引する今パワーすごいから、うん、引力がね、まさに。とんでもない。ぜひぜひ今後ともよろしくお願いします。こちらこそです。そう、伊藤さんもちょっと三遊記を吹き替え、そうですよ、カメオで出ません？いや、出るよ俺。マジ？出ますよ。いいですか？やりましょうよ。一言です。怪物とかでしょ。怪物とか俺がやるとかなんかそういうわけで、うん、あとで部屋で撮ってもいいよ。あ、本当？え、じゃあ前キットマークやってみたら字幕監修とかも。あ、いいですね。あれキットマーク行くね、伊藤さんに字幕監修って。そうだじゃねえよ、大変だよ。ダイエットしたんですよ、キットマーク行くは。原価付きで多分伊藤さんがこの映画の字幕監修をやってくれたら。なるほど。上がるかなと。なるほど。じゃあもうか、まあ、まあ、今やりますけど、それは。本当ですか？それはやります。すいませんね、急にこの場でお願いしちゃって。じゃあ、おばさんすごいっすね。たくみさんと同じ収録スケジュールに一応行こう。あ、ぜひぜひぜひ。あ、いいですね。いやいやいや、そう生き様出ましたね、おばさんの。何？そういうすごいでしょ。いいですね、その強引さっていうのは。強引さ、ごめんね。日本映画で必要な力強さ、今。いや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 。いつもこういうオファーだからさ。ですよね。思いつきで言っちゃうんで、ね、逃れられない状況でね、こうオファーするでも逃れられない状況って伊藤さんもね、やっぱり斉藤匠、うん、本当に映画好きで、まあ、もうすごいやっぱりね、勉強されてるので、うん、今後ね、やっぱ映画祭を、まあ、伊藤聖光さんの後を引き継ぐのは第2期は斉藤匠君にお願いしようと思って、ほらプロデュースを。そんなもんです。一ファンなんです、僕。この映画祭の映画秘宝にも連載させていただいてるんですけど、やっぱこういう映画祭、地域と本当に距離がある、ね、映画祭というか、まあ、近いっていう、うん、距離がある、逆ちゃんと近い距離で、町おこしっていうのは世界中のいい映画祭ってみんなそうなんですよね。なるほど、うん、本当にね、聖子さんさっきおっしゃってましたけど、帰りに一杯飲んで街が潤って、これぞ映画の力、映画での町おこしなんですよね、うん、でも本当に素晴らしい映画祭なので、はい、ありがとう。ね、今後ともよろしくお願いします。はい、こちらこそ。まあ、もう来年から何かしらやっぱりね、匠さんにも入ってもらいますよね。そうそう、うん、はい、入ります。ていうか、まあ、好きなこと思いついたら言ってやりましょう、うん、もう全裸で側転しますよ。ワンオンのほら番組も持ってきていいし。そうですね、うん、はい、もしここでなんかあの昼なんとかってのパート2があったらこれ撮ってもいいし、ここでね、ここでなんかドロドロやってみた、うん、もうね、調子に乗りすぎると大変なことになる。そうですね。あ、ごめんなさい、うん、すいませんね。まあそんな形で、まあ実は斉藤匠さん、まあ、この後映画で見てもらうと、まあ歌もねちょっと披露するシーンがあって。そうなんですよね。斉藤匠さん歌ってもらいますから。いや、ちょっとねびっくりしました、そのシーンだけは。はい、やばいなと思って。歌ってもらいますよ。はい。かっちり貫地谷さんにも歌ってもらいますけど、あなたと早めにデータくださいね。あ、もうね、はい、仮歌は多分間もなくだと思うんで。ちょっと松坂子さん意識して歌います。松坂子さん、神田沙也加さんに続いて、すごいことになるな、おい。盛り上げていただきたいと思いますが、うん、はい、まあ、そしてちょっと話はねずれますけど、先ほども出ましたが、明日ね、うん、もう本当にギリギリ完成している、ね、バランサーが面白かった。ありがとうございます。面白かった。本当ギリギリです、すみません。いい、とんでもない、とんでもない。映画はそういうもんでしょう。そうですね。いや、本来コンペに間に合わせて、もう匿名で出そうと思ってたんですよ。ものすごいやる気なんだよね。いや、それがね、間に合わなかったんですよ。嬉しいわ。間に合わなくても、本当に直接委員会の方にご連絡させていただいて、うん、台本を送って、待っていただけないでしょうかって言って、ちょっと無理くり、本当明日上映させていただく。でも、僕らのプレッシャーをちょっと受けながら、いい作品を作ってくださいました。ありがとうございます。明日上映しますからね。すごいですよ。面白い。昼の顔とは違いますけどね。全然違う、まさか斉藤匠がこんなことをっていうこんなえげつないこともすんのかっていうね、それが地らしいですからね、こっちの映画の方が地なんでしょ。そうですね、あれは全部僕のアイデアでなんですよね、はい、どんなものか本当ぜひ明日皆さん見に来ていただければと思いますが、お願いします。はい、それではですね、斉藤匠さんからせっかくなんで、この後今三遊記始まり上映しますが、あ、まあ、なんかこういうところポイントで見た方がいいよ。これは字幕版なんだよね。これ字幕版です。いや、今回の映画祭ほとんどプレミアのものがあると思うんで、皆さんが最初の受け手だと思うんですよね。まあ、なんて言うだろうな、変な、フィルターを通さず、もうシンプルなエンターテインメントなので、
で、僕、笑いって一人で楽しむよりこう空間で共有するっていうことで一番最上の、なんて言うんだろうな、受け取り方ができると思うんで、もう何も考えずに面白かったら素直に皆さん笑って楽しんで、素敵な3連休をお過ごしください。帰りはぜひですね、ね、一杯引っ掛けてね、楽しんで、ここ大事ですよね。映画の話しながら飲んで帰るのが最高じゃない。最高ですよ。このね、楽しみを皆さん、共有しましょう。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。じゃあちょっとここで写真、フォトセッションを。ああ、そうか。始まりの始まりのところで。これ大丈夫かな、これ壊れてるね。あらかじめ壊れてる。あらかじめ、ここでいい、いい、ここでいい、ここでいいですか。もうちょっと前、もうちょっと前、うん、ちょっと、斉藤君、ちょっと、みんなでやろう、みんなでやろう。じゃあ、ちょっと武部さんお願いします。はい、大丈夫ですか。はい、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 ね、いいの俺入れる。いや、でももうさ、今、伊藤さんも吹き替えやるって言っちゃったから、やべやべ、はい、吹き替えキャストの第2弾の伊藤聖子さんがカメオで出ます。はい、はい、ね、ね、ちなみにね、だいたい斉藤工さんの吹き替えの収録は9月下旬か10月頭なんでしょうね。はい、はい、とんでもねーって感じでお願いしますよ。とんでもねーって。それ刺していけばいい。刺してくださいと言われた。はい、はい、そろそろスチールはよろしいでしょうか。これはど真ん中、ムービーが大丈夫ですか。はい、あ、手を振ってほしい。え、どこですか。 あそこですね、左の手を振ってくださいと。よろしくお願いしますね、本当に。はい、そうで、チャウシンチ特集は絶対に一コメでしたいので、はい、ご本人にも伝わるように受けてください。はい、ということでですね、今回三遊記の舞台挨拶応援ゲスト来ていただきました斉藤工さんでした。大きな拍手をお送りください。ありがとう。あ、持ってってくれるの。ありがとうございます。ありがとうございます。働くわ。働くな、匠さんは。働くな。だってこの後すっ飛んでまた不倫のドロドロドラマの収録行くわけですよ。あーちゃー、お疲れさまでした。お疲れさまでした。本当にね、まさに昼の顔で出てきてくれましたが、本当にね、不倫はいけないと何度も言ってましたね。そう、不倫はいけないってことを僕は言いたいから一生懸命やってんだと。まあ本当にね、斉藤工さん、本当前もね、下コメにも来てもらいましたけど、そう本当になんか、本当に映画好きですね。ものすめっちゃめちゃマイナーなのに詳しいから、うん、やっぱこう話してて楽しいし、うん、やっぱこういうところに来てくれてるも違和感がないね、はい、このままで、さらにこうなんていうかな、影響力のある、はい、人になってってほしいなと。そうですね、まあ、もちろん皆さんも応援団でしょうけれども、私たちもずっとた匠君を応援していこうと思っておりま す、ね、はいはい、さあそれではですね、準備が整い次第、三遊記始まりの始まりを上映いたします。今日はね、先ほど言ったみたいな字幕版なんですけども、しかもこれもしかもですね、しかもですよ、そう、うん、いわゆるこの映画祭用と言っても過言じゃない字幕版です。つまり大急ぎでテロップをつけてるんで、本番の公開とは違うバージョンです。それは伊藤聖光さんが字幕配信するからです。いや、まあそういうことになっちゃったみたいなんだけど、そういうことになってますけどね、はい、でもだから皆さんは非常に貴重なエッセンスを今日見ていただくということになります。目に焼き付けないと DVD で買ったときはもう違っている。そうです。映画館に行ったときはもう違っている。そうですね、ある意味もうまあ本当にレアですね、この字幕版は。ぜひ目に焼き付けていただきたいと思いますし、はい、本当この作品11月の21日より東方シネマズ有楽座ほか全国一斉ロードショーとなります。うん、で、まあ、斉藤工さん、貫地谷さん、まあ、他のボイスキャストもまだ言えないんですけど、実は豪華な人がいっぱい決まってます。うん、で、来週にはまた驚くべき、この三遊記にまつわるニュースを、出そうかと思っておりますので、まあ、これからこの映画どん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 盛り上がって、日本全国をエンターテインメント渦にですね、巻き込んでいきたいと。それもフロム下コメですからです。はい、もうチャウシンチもぜひ日本で当ててほしいと、みんなに見てほしいって言ってますので、ぜひそれも含めて下コメで応援して、
チャウシンチを改めてですね、そうこの映画祭レッドカーペットに歩いてほしい、はい、ということで、早速上映に移りたいと思います。上映時間は1時間50分です。映画祭のアバンタイトルと予告編の後、本編上映となりますので、最後までごゆっくりご覧してください。そして今年のね、第7回下コメ、皆さん火曜まで存分にお楽しみください。本日はありがとうございました。ありがとうございます。